今日の川柳どっちがマシ、泣き人がマシ、うるましマシ。どうも、株式会社クーニプレゼンツオリジナルはエコの時間でーす、はい、さあ今日のゲストは、はい、ケージャージです。よろしくお願いします。お願いします。2回目の登場。そうなんですよね、久しぶり。久しぶりじゃない、前回今年だって。あれはギリ今年ですかね。ギリ今年もうあの時もだったんですけど、このね、はい、ドンテンですよ、このドンテン。ご機嫌な泣き状まだ見つけてないんですよね。そうそうだ、せっかく CJ が来てくれてるのに。最高のこのね、はい、クガニファも、もう晴れてる時の見てみたいんですけどね。なかなか難しいですね。今映像的に言うと、うん、僕の、右手になるのかな、はいはい、僕の右手方面に桜の木があって。あ、そうですね、ちょっと前まで満開だったんですよ、まあ、あ、そうなんだ。今もう完全に葉桜、もう落ちて、今葉がね、葉が生い茂ってるような、いや、いいっすね、状態でございますけども、よろしくお願いします。ぜひお願いします。あの先週先々週がリモートだったんですよ、はい、あ、そうなんだ。ゲストがリクエストと誰だったかな、まあ、誰かちょっとリモートか、はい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 、リモートだったんですよ、はいはい、だからこっちでゲスト来るのも久しぶりです、はいはい、あ、そうなんだ。誰も来ないんですよ。リモートってその、はい、リクエストはまた那覇の方で。そうそうそう、で1回は僕がこっちと那覇とつないで、あ、1回は僕おうちと那覇とつないでっていうのもやったんで、はいはい、ここに2人揃うっていうのはもう久しぶりです。なんか来たらいいのにね。何なんですか。いや、一応俺はなんか面白いなとは思ってる、はい、こっちはたまに。そうでもしながらじゃないですけど、たまに来る分にはとってもいいと思うんですけどね、うん、俺は絶対スケジュール空いてるのにめんどくさいからリモートでいいですかって言ってるんですよ。なるほど、確かに前も言った記憶はあるんですけど、うん、遠いではありますね、確かに。まあ 2回来たぐらいではちょっと遠いと思います。そう、今日も、はい、今日はあの他にうちのオリジンメンバーいるでしょ、はいはい、前回いたんだけど、はい、今回一人も今日いないんだけど、はいはい、ここで働いてるメンバーでさえ来てないイメージが出てきてしまったっていうか。あの多分デコリンはどっか今あの不便会社かな、行ってて、はいはいはい、岸本はなんか2日前ぐらいから、はい、片目が開かなくなってました。左目ずっと、いや、開きはするんですけど意味がわからない、まぶたに力入れないと落ちてくるんですよ。ちょっと今そんなまぶた初めて聞いた。いや、だからだからなんかやばいな。だからなんかのたたりじゃないか、お前油虫でも潰したんじゃないの。あ、本当に油虫のたたりじゃないかなと思ってるんですけど。あ、それで今日じゃいないということで、岸本は一応病院に。なるほど、はい、大切な宝物なんで我々にとっては。確かにそうですよね。そうで、もしかしたらもう今日は目開いてる可能性あるんですけど、一応もう休みなので。まあまあちょっとね、心配ですかねっていうのはちょっと怖いんで。やっ先週からジレンマ会を始めて。あ、そうなんだ。そうなんですよ。で、その拒否反応かもしれないです、行きたくないっていう。行きたくない、もし免許取ったら仕事が増えそうだからとか。そうそう、俺も回収運転しないといけないとかっていうことで、あいつ多分体が拒否して。あ、なるほど。目がもう何でしょう、自己防衛本能というか。あ、なるほどね。目が両目開いてたらちょっと落ちさせられるっていう。いや、だから前回もこっちね、はいはい、クガニのあのクレソンですよ、うん、はい、クレソンのちょっと撮ってるのも少し見ちゃったりもしてたんで、はい、あ、そっか、前回岸本多分ちょっとやってた言いましたっけ、感じはあったんで、はいはい、午前中終わったんで、うん、あと残りはちょっとこの入れる作業だけなんでみたいな言い方もしてたんでね、はいはいはい、うん、一応頑張ってはいますよ。なるほど、また最近また張り切って、あいつなんか波があるんで、うん、あ、そうなんだ。今も上がってますね。あ、いや、上がったら上がったでまた貸しませんですよ。電子見てみたい。不思議なもんでね。いや、前回、はいはい、何だったっけ、ベンビーから、はいはい、あのクレソンのお土産みたいなもらったんですけど、岸本が持ってきてくれてたんですよ、うん、はいはい、まあ、ベンビーがこのじゃケージャージに渡してみたいな、はいはい、うん、なんか岸本あんま乗り気じゃない雰囲気というか、ダラダラ来て、はい、渡すから、あれ、俺正直、あ、ベンビーが一応農場長みたいなもんでしょ、なんかあったんかなと思って、うん、このトラブルは。いや、多分なんかあった時期だと思います。そうなんだ。もうあいつもうやめますと。あ、そこまで来てるんだ。もう何回もあるんですよ、この1年ちょいですよ、たかだか1年3ヶ月ぐらい、2ヶ月3ヶ月、何回やめます、やめますの話を僕は休みの日とか、はいはい、夜疲れて帰ってきた時に電話したり LINE したり、
ちょっと待って岸本ってお前今さ取って待ってると思うよってだけでいやもうダメですと。これは、はい、ここでの生活がちょっときつい、いろいろあるみたいですね彼なりに。そうなんだ、はい、そもそも今までバイトあんまり続いてないじゃないですか。あ、まあ、あんまり続いてないイメージはありますね。ネット職場人間関係とかで、はいはいはい、でここでもまたもうやめますもうやめますみたいなちょっと待ってでやってたんですけども、今回はあんまり止めなかったんですよ。あ、はいはいはい、そっかと、もういいかなと思って、そこまで言うんだったらと思って、はいはい、そしたらもう翌日ぐらいに、めぐさん、やっぱりやめるのやめますみたいな感じでややこしい。もう電子電子今度はまたガッて上がるんですよ。はいはいはい、はい、もう僕がいるから何でも大丈夫ですからねめぐさんみたいな僕は上司を育てられる部下になります、いや俺が足りてないみたいに言うわけよ。だからよ、さっきからもうやめますの言い方もなんかこっち側みたいな、ね、でだから元気が出たら元気が出たでもうデジやる気になるから。ああなるほど、もういいんですよ本当に。起きてる間一応ずっと仕事のことを考えてくれてると思うんですよ。大事ですね。で本当に日曜日だろうが、うん、夜ちょっとオフ会時間だろうが、はいはい、メミさんなんとかかんとかとかグループラインで、おあの皆さんこれどう思いますかって、はい、でちょっと待ってすぐあの分からないなら分からないで返信くださいとか、いや待ってもうちょっと待って、しかも日曜日だからみんなそれぞれやりたいことやってるし、はいはいはい、もうちょい待とうっていう。あ、なるほど、ガッと来たらまたややこしいですね。なんかね、ね、今だから一応前のめりな感じなんで、あいいんですけどね。それでジレンにも通い、やっとです、ジレンもずっといけいけ言ってたのが、はいはい、やっとジレンも通い始めて。これでもジレンのお金も大変そうですけど、はい、そこら辺は多分貯金はもうこっちであんまり使うこともないんで。ああ、そっか、まあまあ、ね、結局あいつ車がないから出られないじゃないですか。はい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 、なのであんまり使わないんですよ。たまる一歩みたいな、はいはいはい、確かにそう。わざわざタクシーで名古屋まで飲みにとかそういうこともないんで、うん、結構そこら辺はしっかり貯めてたんじゃないかなと思うんですけどね。楽しみだな、あれ。なんか大丈夫、はい、普通免許、なんか変なトラックの免許急に取ってこないから大丈夫かな。いや、可能性ありますよ一回、はい、まずはでも普通免許取られたら多分取れないのかな、分からない。どんなですかね。いや、最初はまずは原付から取りますって、ね、いや、まずは原付の免許取ってチャースの場合で配達も別に行けないしいやもうあの今結局あのまあうちのメンバー岸本デコリンミッチーっていうのが元部でみんな近くに住んでるんですよ。はいはいはい、なので朝はミッチーかデコリンに拾ってもらって、こっちまで大体10分ぐらいですかね。あ、まずはあの通勤あの迷惑かけないようにいいよ車の免許取ったら原付ついてくるまずはって、お前絶対原付取ったらもういかんよっつって、いやでも原付でいやいやちょっと待って、お願いだから車取ってこないよね。車取れば別に原付乗れるし。そうなんですよ。でもあいつなんか原付取ろうとしてたみたいで、で結局あもう自転行きます。何行こうって、あ、あの普通の車なんだけど、あ、よかったさって、いやというのもなんか泣き人自転では原付だけって取れないみたいなんですよ。いや一応一回確認したわやと思って。だからまだ取ろうとしてたっていう。そうなんですよ。泣き人名古屋かなの自転ではなんか原付だけっていうのが取れないらしくて、わかんないですけどね、あいつの言ってることなんで。あ、まあそっかそっか、はい、危ない危ない。だからもう一応はもう車の免許取りますみたいな。危なかったですよあいつ。面白い。嫌がって原付の免許取るところでした。兄は全く無駄な心で。マジですよ本当に仕事やらんパーだなあれ。だからそうですよ絶対やらんパー。意味ない原付だったら沖縄市帰るのも大変だろうし。ああ、そうです、そうそういうのもあるから。意味のない免許取ろう取ろうしてから兄は。確かにすげえな。そうなんですよ。だからやっと通い始めてるっていうところですね。ああなるほど。デコリンはデコリンでどうだろうな、うん、最近はまあ車の調子もいいみたいですし。あ、なんか車が、そういえばなんかデジアナみたいな、はい、まず去年4万で買った車が4万で試乗もしないで、でも一応現状私、はいはい、はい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 、でもすでにもうその時点で、うん、あの部品取り車にもってもう書いてあるんですよ。あ、そうなんだ。書いてあるぐらいのやつで、でこのフラだから試乗もしないで、これ大丈夫ですかねって聞いて、いや大丈夫なの、タービンも2万の新品入れてるから元は取れると思いますよって言われてあ、そうですかって、買って2週間ぐらいでもううかんこなっちゃって、やっぱダメだったで、ずっとこっちにうっちゃん投げてたのをやっとこの間処分して、はいはい、あ、なので、2021年度分は2021年の2月か3月ぐらいに買ってあるんですよ。はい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 。で4月でしか5月かな、あの自動車税はもう多分発生して、はい、あ、そうですよね。ただうっちゃん投げて自動車税発生してしまって、あ、確かに。でやっとこの間処分したんで、なるほど、そこはなんとか。なんか、はい、一番なんかこっち来て生き生きしてるというか、はい、あ、デコリンはなんか合ってるみたいですね。合ってしょっちゅう、はい、たまにしか会わないから、はいはいはい、会うと、
いやもう最高ですよ、泣き人最高ですよしか言わないから全然さっきの岸本と違うなと思って。全然違いますね。何がそれぴったり来てるのか分からんけど、なんですかね、仕事も合ってるのかもしれないですね。なるほど。もともと八百屋やってて野菜とかも好きだし。あ、ほんと、あ、そっか、こっちでもまあまあそういう感じだ、はい、で、あと一人暮らしっていうのもなかったんじゃないですか、多分実家でずっと。親との関係もどんなんですかね、あんまり。あ、実家だったんだ実家で親と娘と、娘も出たかな、娘ごと今年21か2ぐらいの娘と二人暮らしと思ってたから。いや、お母がいて。だったんだね。そうなんですよ。あ、お母とちょっと口論もあったりとか。ああ、まあ普通の家庭の、はいはいはい、じゃあ良かったかもしれないな。多分そこら辺の伸び伸びしてる感じもあるんだと思います、はいはい、そしたら今度相方、はい、もうコンビ組んじゃってるさ、はい、はいはい、そしたらあの相方のことぶきパンチの方がもたまに那覇であったりするけど、はい、なんかちょっと不満を出しながら全然こ、はい、練習しようっつっても全然あっち側が来ないんすよとか言って、はいはい、じゃあお前泣き死にってやるの、はい、まあ、気はするんすけど、はい、俺僕としてはこっち来てほしいんすよとか、なんかこうお互いのがあるらしいね。それ多分だから最終で言ってると思うんですけどね。ああ、なるほど、ね、こんなだよみたいな。あでもあるし、僕はデコリンに、うん、いや俺は組まん方がいいと思うよつってお前絶対あわりするよ。あ、確かにそうですよね、うん、いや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 絶対何か出てくるからお前組まん方がいいと思うよって言ったんですけど組むことになりましたって言って、したらなんか調子もいい、一応はなんか結果も出ちゃってるから、はい、あ、そうです、受けてましたねこの間も。なんかね、なんかもう、うん、あんまり文句もお互い言えなくなった感じもあるんですけどね。そうですね、 M1 もどうこうみたいな話もしてますしね。確かにね。ちなみにちょっと雨落ちてきたんですけど、もうちょっと頑張りますか。もうちょっと、まあまあ、もうちょっとこっちでいける分は、まあ、バーバーはいかないと思うんでね、ね、さあ一応今日テーマ近況報告ってことなんですけど、4月からなんか新しい番組始まるとかなんとかっていうところないですか。年日俺はね、はい、全くこういうのないんですか新番組とか、はい、Kジャージとやりましょうみたいなのはもう全くこんなのもないんで。ああ、別に断ってるわけじゃないですよね。なんもないです、もうそもそも論が。へえ。だから特にこの改変時期とかあるさ、うん、はいはいはい、ああいうの全く関わったことないの。はあ。逆になんかこうあの終わりますっていうのはなんかあった気はするんだけど、はい、始まりますはほとんどもう途中でなんか意味わからん始まり方とかしか関わったことないんで、はいはいはい、一時期そのウィンウィンもやってましたよね。僕がオンエアネットやってたあの OTV のウィンウィンで映画コーナーしちゃった。あ、やってた、やってました、ね、今俺も思い出してやってたなと思って。あれは、あ、はい、やってた、確かあれ強引にはめ込まれた感じというか、やっぱうちのあの敏腕社長がですね、はいはい、今会長の誰が会長のが、うん、何回かあるんだよ、この K ジャージをこうお願いしますって、はいはい、頭下げてっつって、ことごとく失敗してるんで俺これワンクールも持ったかな、あれ本当に。映画紹介でしょ。そうそうそう、映画紹介で、あ、なんか一風変わったやり方しようってなって、そうですよ、ね、うん、もう毎回もう詰まってしまってアイディアが、もう無理だみたい俺はなったんですけど、そもそも論も相手側というかクライアントさん側かな、はいはい、が多分そもそもあんまりこういうコーナーしたくないみたいな雰囲気だったようなのも聞いたんで。なんか全身タイツとかでやってましたっけ。いろいろやってた気がする、毎回。ま、後々はこう映画のテーマに沿ってなんか番宣みたいなやってたんだけど、なんかそれもあんまりうまくいかず、もう結局はだらっと終わった感じはありましたね。あれ結局あのターゲットが、うんうん、まあ、主婦層というか多分、まあ、20代後半ぐらいからかな、40代50代ぐらいまでの女性がターゲットなんですよ。そう、なるほどね。というのもあってのおそらく僕のオンエアネットももう男衆、はいはい、排除しようってなったんじゃないですかね、分からないですけど。ああ、なるほどね、はい、確かに、はいはいはい、オンエアネット自体も視聴率は良かったんですよ。あ、良かったけどなんか一新するみたいな形で、なくなった。あれでも長かったんじゃない、あれ長かったですよ、うん、番組開始1年ちょいぐらいしてから始まったのかな。10年近くは多分あのコーナーめっちゃ10年近くやってたんじゃないですかね、多分。で僕一人で始まって、あと鈴川サーキットも入ってきたり。ああ、はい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 、やりましたよ。あ、来てたね。あ、確かに。じゃあちょっと雨どうしましょうかね。一旦映像、そうですね、久我にファームの映像ちょっと変ですけど、うん、ご覧いただいて、はい、もしかしたら帰ってきたら映像でご覧の皆さんは、うん、なるほど、背景が変わってる可能性もありますけど、今日はミッチーが紹介してくれてます。ご覧ください。どうぞ。
はい、どうも、くがにファームの道春でございます。本日はこちら、くがにファームの3番池に来ております。クレソンが青々と育っております。すごいですね。で、こう池の中にぶら下がっているキラキラしているものは CD ですね。この間不用品回収で出てきた CD をですね、ゴミとして捨てるわけではなく、僕はこうやって生けすにぶら下げました。なんでかって言いますと、アブラムシ対策なんですよ。最近ちょっとアブラムシのこう被害がひどくてですね、収穫量に影響が出てるので、アブラムシ対策として、こうアブラムシってキラキラこう反射するものが苦手なんですよね。なのでたまにアルミホイルをこう畑の周りに巻いたりだとか、そういう対策があるんですけれども、まあ、今回は CD が出てきたので、まあ、これでアブラムシ対策をしようと思ってやりました。まあ、これで効果があればいいんですけれどもね、今のところまあこのぶら下げて1週間ほど経つんですけれども、まだあまり効果が見られないっていう感じですかね。結構難しいんですよ。あの唐辛子のこう唐辛子とお酒で作った唐辛子スプレーをこう散布したり、あとね、あの研ぎ汁、米の研ぎ汁とかでこうスプレー液体を作ってアブラムシを撃退したり、いろいろ方法があるらしいんですけれども、まあいくつか試しております。あの冷蔵庫の中でうちのこのくがにファームのですね、育った島唐辛子をこうお酒につけて今唐辛子スプレーを作って1ヶ月ほど待ってるところです。もうそれが一番効果があるんじゃないかなと思うので、それに期待したいと思います。そして、3番イケスからイケスを渡ってきますと道春イケスに来るんですけど、これもアブラムシ対策ですね。断熱材に穴を開けてそこにクレソンを入れてですね、で上に支柱を U の字の支柱を立ててネットをかぶせました。こうすればアブラムシも入ってこないですし、中にスプレーをしたらまあその中のアブラムシは撃退できて、外からは入ってくることができないので、中のクレソンは元気に育っていけるんじゃないかなと考えております。これ結構僕的に画期的だなと思ったんですけど、水耕栽培でなかなかこうネットを張るっていうのは難しいと思うんですよ、支柱に。ただあの断熱材をこれは使っているので、断熱材に支柱をさせるので、これは結構いいんじゃないかなと思っております。社長の上山さんにもまだこれは公表してません。はい、ということで移動してきました。イケスから倉庫の中でございます。岸本さんでございます。どうもどうも、こんな感じですいません。3月の13日日曜日に、はい、私どもくがにファームでまたフリーマーケットを開催いたします。よろしくお願いします。ということで、はい、本日はその準備をしてるんですけれども、はい、まあごちゃごちゃですね、はい、でも今整頓して綺麗にしていろいろ商品の準備をしております、はい、ちょっとオンエアが間に合うかどうかわかんないんですけども、はい、まあまあ定期的にやっていきますので、はい、ぜひあの3月の13日に来れない方もですね、はい、次回にお越しいただきたいと思います。よろしくお願いします。ということで道春でございました。ありがとうございました。さあ、ということで、映像をご覧の皆さんにはですね、背景も変わったところでご覧いただいております。ちょっと雨がやっぱりそうね、できましたね。ちょろちょろとまた微妙なね、微妙、本当に降り方がありますけど、我々は大丈夫なんだけど、ちょっとね、カメラとパソコンがやばいんじゃないか、ボスレコーダーもやばいんじゃないかということで、はい、避難してまいりやした、はい、さあ、ミッチの、ね、映像をご覧いただきましたけども、そうそう、アブラムシ、いろいろ工夫してるんですよ。そうそう、アブラムシがあのテントウムシとか販売してるので、これね、びっくりした、売ってるんだよ、こういうの、飛ばないよ、羽がないやつを選んだのかな、で売ってるのか、そんなのも今また飛んで逃げないようにはぁ、すごい、っていうのがなかなか難しくて、いろいろ道工夫してるんですけどね。ああ、なるほど。で、最後にはなぜか岸本直樹が登場という、あれだったんですね、あれです、あの顔です、メタバカ、はい、ちょっとだから今音だけでオリジナルマイクを楽しんでる方にはちょっとね見せられないのが残念なんですけど、いやでもマジであれだね、はい、なんか心配というか、そうなんですよ、力入れんと分かる、でもなんていうの、あれ顔面麻痺みたいに、だからなんなんですかね、本当に金とかじゃないかなと思うんですけど、本人は原因分からんって言ってるんですよ、はいはい、もう急にうーっときたって言って、はいはいはい、で開けてもなんかちょっと色が違って見えるんですよみたいな、マジでやばい、やばい、本当にことを言っていたので、うん、まあまあまた追って岸本の件を、ね、報告しようと思いますけど、まあ、雰囲気は元気そうだったんで、まあまあ元気は元気なんですよ、もうとっても元気で、うん、であのフリーマーケットの話ありましたけど、あ、はいはい、オンエア上はもう昨日13日日曜日と
ということで、はい、そういうことですね。そうなんですよ、1回目がもう大好評で晴れ、天気も良くて、ああいいっすね、最高だったんですよ。ただ、僕がちょっとお昼ぐらいまでしか入れなかったんですけど、前回は、はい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 、で今回はもうお昼12時からスタートで夕方5時までで、うん、もう僕もフルでいて、ああなるほど、打ち上げまで楽しもうかなと。いいっすね、楽しんでたらいいな昨日の俺雨の事情は大丈夫かな今のこの時期。そうなんですよ、天気予報、現時点どうかな、昨日の時点では、昨日っていうのはこれ、収録が3月7日の月曜日なんですけど、はいはいはい、どうなんだろう、本当にこの微妙な時期なんだよね。そうなんですよ ね、まあ、まあ3月はある程度1、2月に比べると落ち着くかなっていうのはあるんですけどね、はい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 、どうなんでしょう、ちょっと待ってくださいよ、晴れるかな、確かなんか曇りか晴れのこのせめぎ合いだったような気もするというか、うん、そうっすね、今週末来週もかな、うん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 、だった気はするんですけど、一応降水確率 40% の天気予報と、ああまた微妙な、そうですね、あでも、あ違う、ヤフー天気予報でいうとまた 10% ですね、あじゃあもう大丈夫、晴れから曇りのマークで24度まで日中上がるし、はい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 、僕はもうヤフー天気予報結構、うん、信頼してるので、あじゃあもう大丈夫じゃないですか、そうそう、盛り上がったことだと思います。ちなみにこっちからパッと見、はい、その売れそうな商品じゃないですけど、はいはい、あのバイクは何ですか、バイク部品取りです、あれ、あれがスカイボードかな、はい、あれはもう走らないけど、ちょっと部品取りで8000円ぐらいとかでも安いですよ、あそうなの、はい、とかと中に入ったら電化製品がいっぱいあるんですよ、はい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 、ちょっと前ちらっと見たんですけど、はい、見ました、はい、あのまあ、倉庫というかあっちにもさらにあって、うんうん、はい、あそうそうそうなんですよ、おすすめとかってあります、今回のとかみたいな、冷蔵庫とかも、冷蔵庫ってすごいめっちゃ安いんですよ、これは、はい、もらったっていうか、もう不要品回収で、うん、あのいりません処分してくださいっていうのを、はいはいはい、あの我々で販売してこうまたリサイクルリサイクルでっていうことなので、冷蔵庫とか最高じゃない、そうそう、古物商の免許とかなんかいろいろ調べて、まあ一応あの、はい、不要品回収で回収したのを売っても大丈夫っていう、なるほど、そういうのがルールもあって、そうそうそうなんですよ、で一応まあ配達はしないんですけど、なんか近隣はちょっと指令とかは、あなんかちょっと持ってこないって持って行ったりはしてましたけど、あ、はいはいはい、基本的にはお持ち帰りになるんで、はい、なるほど、あの次回開催あれば、うん、でも今、あそうですね、次回ぐらいまでいいかもな、今ちょうど不要品がもういっぱい出るんで、引っ越しシーズンで、あそういうのも確かに、もうめちゃくちゃほぼ新品みたいのを使うんで、もう全部処分してください、まとめてっていう、すごい、家一軒まるまるもう全部処分してくださいとかっていう、あはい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 、のもあったりするので、やっぱ家電が推しなのかな、やっぱり家電、家具もベッドとか、ベッド今回もあるかな、ベッドも、ベッドとかめっちゃ安いですよ、いくらだったかな、前、やっぱみんなこっち、トラックっていうか、はい、そういうので来るのかな、あとで取りに来たりとか、なるほどね。多分晴れたらもう散歩がてらというか、ドライブがてらというか、あそうだね、それもできる、はい、で前回はキッチンカーも出たので、いや最高、最高ですよ、酒売っていいかな、酒売っていいんだったら酒売りたいなそしたら飲めるじゃないですか確かに確かに一応前回はみんな飲まんでやってたんですよ、で、はいはいはい、僕はもうすぐ何人かといけなかったんで、はい、もちろん飲んでないし、はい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 、で今回ずっといるから、で夜もこっちで寝るし、確かに、だったらちょっと飲みながら手持ち無沙汰じゃないですか、やりたいなと思うんですけど、なるほど、一応仕事と考えるとあ、まあ、アウトだなこれ、まあ酒ねダメじゃないですか、アウトっちゃアウトだな、売るってなれば売りながら、はいはい、うん、あ、ベンビさんも飲んでくださいよって言われたら、あそうっすかってあ、まあ、なるほど、あっちがなんかバーみたいな方式で、はいはいはい、やればいいと思うんですけど、あなるほど、でも、はい、そういうアットホームなんじゃないですけど、パーティー感じな、いや本当にもうお祭り的な感じですよ、うんうん、はい、で前回はあの行ってきますデコリンスとコトブキが、あいいっすね、はい、今回もあるんですか、いやいや俺は分からないですこれ、相当1ヶ月ぐらいでやってはいはいはい、はい、そうそう、で行ってきますのネタと、うん、でうちのミッチーの歌、あやって、もう投げ銭スタイルで、本当に最高だね、そうですね、そう考えたら、あの投げ銭のお願いしますって言って、あ、はいはいはい、でこの投げ銭を、うん、なぜか3人で均等に割るという、いやいやいや2組と考えて半分に割って、そこからデコリンとコトブキ半分でしょうと思って、はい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 、これ僕オリジン入ったばっかりの頃に、うん、ちょっとあれちょっとおかしくないですかっていうことがあったんですよ、僕と小刻みで行きました、3人でギャラ割ります、3人ってなんで、うん、同じ持ち時間で2組でやってるから、2
2組で分けてそこからの方が長くじゃないっていう、そっちはそっちでね、そうなんですよっていうの言ったミッチも、あ、そうっすね次回からはもうちょっとミスで終わって最高っすねやるような形に今回も、はい、そうなんですね。どうなるんですかね、ことぶきたち来るのかな、たちというかどうなるんでしょう、僕も何かあるのかな。いや、もうあの二人が本島北部でやるっていうのも最高だな本当に。いや本当にこの大自然で声もやっぱりこのことぶきパンチっていう芸人の、ね、はい、オンで自己紹介ギャグみたいなのがあるんですけど、はいはい、あ、やっぱオンで 100% の力で。いや、最高ですね。滑るのも醍醐味なような気がするというか、そうですね、大自然の中の滑りっていうのはやっぱりあの気持ちがいいと思うんですよ。ただ滑るんじゃない、結局あの劇場とかライブハウスとかで滑ったらシーンとするじゃないですか、はいはいはい、滑っても鳥のさえずりとか自然を感じられるっていう死に最高やさ、コラボレーションできるんだね。そうそう、滑りがいがあるというか。いや最高、ぜひやってほしいな、はい、なんか滑っても全然滑った感じがしない、自然が助けてくれるっていう状況なのでまあまあでも本当にあの時は1ヶ月ぐらいでネタもそんななかったんじゃないですかね。ああ、なるほどね、はい、今はもう息ぴったりですからいや死に楽しみ、もうネタも見れて、はい、いい商品も出てて、ね、そうそうですね、あの小物類とか、あの前回あのホテルが一括でもう買い替えの時にガッといろいろ出たりするんですけど、はい、すごい、そんなのも回収できるんですね。さ、炊飯器十何台とか前回は、うわすごいな、1台2000ぐらいとか、炊飯器も最高っすよね、あれ、はい、そうそう、いただけるんだったら。あとはちょっとしたカゴ、10日分のカゴというか、もういっぱい出たりとか、最高で、外で使えるような椅子も一気に出たりするんで、ああ、はいはいはい、確かに、まあ、このコロナだから、お店ももう続くことできないからっていう、はい、意味でもあるんだ。なので、まあ、来てのお楽しみに、一応、お昼、すぐこんなありますよとか、ね、前日にアップするのかな、こんなありますとかって。あ、はいはいはい、はい、ある程度商品見せての見せるので、あ、いいっすね。そう、第1回目の時はもうシークレットフリマっつって、もう来た人たちびっくりさせようっつって、何があるっていうのは事前には言わなかったんですよ、当日は見せたかな、あ、はいはいはい、言ったんですけど、もうどうせだったらあんなにいるのいっぱいあるから、うん、もう見せようと、あ、いい、いうことで、今回ただちょっと告知期間短いんですけど、短かったんですけどね、また次回やろうと思ってますんで、はい、うん、いいっすね、次回ぜひよろしくお願いします。めっちゃ楽しみだ、本当に。さあ、じゃあメール紹介していきましょうかね。あ、はい、ベンベンさん、ケージャージさん、そしてクガニファームの皆さん、こんにちは、こんにちは、いい上田です、どうも。ありがとうございます。放送から少し前の話になってしまいますが、はい、2月の気象転結お疲れ様でした。あ、はい、ありがとうございます。いつも配信で楽しんでいる上田ですが、はい、その日仕事が入ってしまい、アーカイブの視聴になってしまいました。あ、リアルタイムに芸人さんを見てチャットで反応して、他の視聴者や配信 MC さんとやり取りができずに残念に思っています。あ、まあ、確かにリアルタイムで見た時にこうやり取りは楽しい、そうですね、そういうのがありますね、今は配信だから、うん、とはいえ公演日でなくとも鑑賞できるのはありがたく、ベンビーさんの漫談やケージャージさんのネタを楽しませてもらいました。ありがとうございます。今週ゲストのケージャージさん、はい、東京ライブでのネタもとても面白くて爆笑させてもらいました。ああ、東京もありがとうございます。ケージャージさんのネタにはエキセントリックなキャラクターがこれでもかとばかり登場されますが、はい、こうしたキャラはどんな時にアイデアを思いつかれるかを聞かせてください。、はい、毎週の放送でクガニファームの近況、新たな作物や活動ぶりを楽しく拝見しています、うん、今週のテーマ近況報告、うん、上田は4月、この4月に職場内で部署移動となり、その関係で転居することになりました。あら、また、緊急呼び出しがかからないポジションになるので、うん、職場から離れた郊外に移るためですが、うん、これで遠出ができるようになりますので、もう少し落ち着いたらぜひとも沖縄にライブを見に行きたく思っています。ぜひぜひ、再び皆さんにお目にかかるのを楽しみにしています、うん、それでは今回も放送を楽しみにしています、はい、時節柄皆様健やかにお過ごしください。はい、そう、去年4月に転勤というか、はいはいはい、元々転勤で受けなくて、で東京戻ったんですけ ど、 なるほど、でまたちょっと、じゃあそうなんです、もういつ、そういうのが多い仕事というか、はい、そうなんです、いつ緊急呼び出しされるかも分からないということで、年越しもなんとかな、なんかそういう体制で待ってたみたいな話をされてたかな、確かに。なるほど。あ、それがあるとなしでは全然変わってきますね、テンションが。いや、全然違うんじゃないですか、やっぱり、ね、うん、なんかこう、そう、当然もできなかったりっていうことだったので、はいはいはい、4月からちょっと自由になると。うん、エキセントリックなキャラクター、エキセントリック、どんな時に思い出すんですか、思いつくんですか。全然ね、分からない。ベンビーは何か決めてやるの、はい、漫談とかコントは。この僕はそうですね、キャラもんでやるときは一応設定から考えて、ま
なんとなく、そうだよね、そうですね、あのもう最近はあんまり濃い色付けしたキャラは、キャラとしての色付けはあんまないかもしれないですね。これも全くわからないんだよね、うん、なんでかそうなってしまうというか。でも今はそんなに俺も変えてないっていうか、自分の中では一応あの変えてるつもりなんですけど、うんうんうん、年齢とかも、はい、ただもう衣装がもう限られちゃって、もう、はいはいはい、ズラもだいたい4つぐらいのローテーションになっちゃって、はいはいはい、だからもう必然とそういうなんかなっていく。ちょっと髪は同じ髪だけどちょっとこう後ろ側に持っていったり前に垂らしたり、もうそんぐらいの工夫しかほとんどやってないんで。でもエキセントリックだと思いますよ。今調べたんです、エキセントリック、普通のものとひどく変わった様、風変わりな様。あ、やっぱりキャラが、うん、エキセントリックな感じはしますね。まあ、でもそうしないとやっぱみんなと被ってしまうんで、やっぱりもうやっぱりちょっとみんなとは違う形でやらないと、うんうん、自分もお客さんもやっぱりちょっとあれかなと思ってしまう部分があって、はい、僕がお客さんで見てる頃はまだ漫談やってたんですよ、うん、あ、漫談、はい、やってましたね、最初のデビューから5年ぐらいは、はい、はい、僕が多分初めて見たのが、お客さんで見たのが、うん、なんか農業を盛り上げようみたいな、うん、ああやってたな、確か感じだったと思うんですけど、農業確かにやってたな。いや僕は面白かったんですよ。あ、そうなんか面白いなって、うん、だけどまあ受けてはなかったですね。いや全然ね、いや全くですよね、本当に。でもう一人マッチーさん、ピンゲマッチーさん、はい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 、はい、あの人はめっちゃ面白かったけど受けてなかったんですよ。マッチーさんも、マッチーさんも最初受けて、僕見た時は受けてなかったです。マッチーさん漫談やってたのかな。いや変なコントで、なんだろう、教師だったんです。あれ2回目か1回目か覚えてないですけど、僕がとっても覚えてるのが、うん、先生の役でちょっと喉の調子が悪いって言って、はいはいはい、のどあめなめます、ビックスドロップバックドロップなんかこんなのやってたんですよ。面白い、はい、それで面白いなと思って。いやマッチーさんが、はいはい、俺がオリジンでや芸歴の中で、はい、なんていうのか、すごい芸人の一人だったんですけど、はいはい、本当に今日と明日からって、昨日と今日の、はいはい、もうお笑い芸人としての立場が 大逆転したんじゃないですけど、ある日を境にもお客さんも大爆笑し始めて、はいはいはい、そっからなんですよ、徐々にじゃなくて、うん、急に爆笑入って、ね、はい、なんかどの日だったか覚えてます。覚えてない、多分コントやり始めてからかなとは思うんだけど、ちょっとわからないんだよね。一応我々の間で言われてたのは、うん、マッチさんがあの面白ビデオ作るって言って、はいはいはい、内間が運転したんですかね、今スリムクラブの、はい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 、ギリギリでマッチさんボーンって引かれたふりのあったじゃないですか、はいはい、面白い、はいはい、本当にちょっと強めに引かれた、はい、頭打って、あれから面白い。じゃあそうかもしれんね、やっぱり頭打ってからかな、タイミング的に。本当に、ね、僕も思ってるんですよ、急に受け始めたんですよ。そうだよね、ある月のライブからおでずっと受けて、おそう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 、もうスタートしましたよ、お笑い芸人みたいな、頭からだった。やっぱりすげえな、それはそれですげえな、やっぱりそうなんですよ。いや、はい、だからまあまあ全然俺も受けなくて、ね、でマッチーさんが受け始めて、はいはい、まあ、同じあの時もちろん切磋琢磨してたんだけど、はいはい、僕は5年やってそっからまたコントを徐々にやり始めたっていうのがあったんで、はいはいはい、人借りてやったりもしてたんで、はいはい、そっからちょっとやり方また変わってきたかなみたいな、自分であんまり分かんないですけど。そうですね、ケンジャーさんもなんか、まあ、そうですね、徐々になんかワールドはあんま変わってないと思うんですよ、うん、ワールドはあんま変わらないまま、うん、なんかお客さんにはまるようになってきたというか、多分で自分がやっと意味が分かってきたのかなみたいな、あのお客さんにちゃんと見せましょうって自分の中でやり始めたのか分からないけど、ね、見てては何が変わったか僕も分からないですよ。なんか昔と同じようなことをやってるような感じはするんですけど、はいはいはい、なんかだからお笑い好きなお客さんが増えたのか、うん、なんかまあラッキーではあるはまるなっていう感じありますね、うん、粘りがちかな、もしかしたら。いや本当にそうかもしれないですよ、もうやり続けて。でも今でもね、はい、パッと滑るときはやっぱりパッと滑るし、いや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 、ありがたい時、受ける時もちろん受けるんですけど、そうで稽古多分初日だったと思うんですけど、僕デジョブっていうのが、はいはい、前回多分話してないと思うんですけど、うん、あのマッチーさんの靴を、うん、はいはい、靴、うん、え、靴かな、あ、靴もカバンもだったかな、経営者さんがホチキスで閉じてたんですよ。やっと
やってた時期があった気がする。やってた時期があった気がする。ジョークみたいな。あとマッチーさんが当時あの G-SHOCK の携帯ストレートタイプの持ってたから、はいはいはい、冷凍庫に冷凍庫あの携帯は冷凍庫で持って電池冷たくなってるので先輩なのにね電池新車だけどお笑い電池だったんだ初日はなかなかの衝撃でしたやっぱりこれとか あとライブ僕3回お客さんで見に行ってたんで、あ、はいはいはい、で初めて事務所行ったのが反省会の日だったんですよ、ライブの。ああ、なるほど。したらみんながなんかテーブルでこう真剣な顔してダメ出ししたりして、うん、はいはいはい、あ、全然。もう入った瞬間は、おお、あの人だあの人だと思って、ああ、舞台と違う真剣な顔してると思って、はいはい、でダメ出しも当時も笑う人もいないし、うん、褒めることなんてほぼなかったじゃないですか。なかったね、なかった。本当にダメ出し、はいはいはい、あれはどういうこと、ああ、あそこは絶対こうした方がいいと思うとかもう。うん、これなみんな真剣だなと思って、うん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 、でこんね一旦終わったら掃除とか、まあ、こんなのもあるし、はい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 、で前田健がボケたらモーリーが、うん、あのまあ、全然年下なのに、うん、サンキューとかなんかどんなタメ口で突っ込むじゃないですか、まあ、あの二人の関係性もうでここは大丈夫かこれっていう今でこそ逆にちょっと麻痺してしまってちょっと年上でもね、はいはい、タメ口で突っ込んでしまったりして、あ、そこ一般の人に急にタメ口で突っ込んだらびっくりするかもなみたいな時期があるじゃないですか、はいはいはい、我々びっくりしたし、あ、なるほど、なんかいろいろびっくりしましたね。あの時は多分もう変わり始めてる時期だった気がするというか、はいはいはい、自分が最初の時は、はい、まあ、上のメンバーがいた時期はもっとちょっときつかったんで、はい、あ、そうなると嫌だったから、はいはいはい、一応勝手に俺が帰っていったっていうのも流れもあったんですけど、ホッチキスに関してはあれ、はい、多分台本とかうっちゃん投げられてたんですよ、いっぱい、はいはいはい、邪魔だったから何回言っても直るからってかホッチキスでやってこうなるよっていうのを一応押してた気もするし、そうです、なんかいろいろあった気がする。来た時もあのネタ見せなんてほとんど誰も笑わんし、で褒めることも少なかったんですけど、だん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 、うん、確かなんかこう笑うようになってきたというか、はいはいはい、当時は内間のネタはみんなデージ笑いだったんですよ。あ、はいはい、それこそキャンキャンもいたけどキャンキャンのネタもダメ僕のとかイメージキャンキャン事務所でデージ滑ってるイメージ。あ、なるほど。っていうか正統派だったから彼らね、正統派も受けないじゃないですか、はいはいはい、事務所お笑いメンバーって、はいはい、そうで内間ぶっ飛んでたからみんなデージ笑いだったんですよ。確かにやってたね。とか、あと最初の頃は稽古始まる前に、はい、ダディも今の会長も、おうおう、当時代表でいてトランプして、はい、で、やってたね、負けてから罰ゲームで、うん、じゃあもうあの時会長神様みたいな感じだったんで、そうそうそう、じゃあマッチのお尻にお前キスせっマッチさんがお尻出して俺マッチさんがお尻出してなんでこれ、これお笑いかなこれと思いながら、最悪だ死に最悪、これお笑いかな最悪だな。最初の頃はなんかいろいろ、まあ普通の一般世界、はいはい、社会から飛び込んできた時は、うん、一旦なんか、うん、今まで固まってたもん、一回リセットした時期だった気がするから、はい、だから一からやってた気がする。だからお尻にキスも一からしたもんで、全く関係なかったと思うんだけど。いやー、ありましたね当時は。確かにね。みんなゲーム、ゲームね。ウィー入れが流行ってたりとか、そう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 、まあ、ゲームも、ね、やっぱりみんな片付けないし、俺事務ではないって自覚あった。一応、はい、いつも事務所行って留守番みたいなことを ね、やらされてたんで、事務ではないけどやっぱりみんな聞きに来るからだんだんイライラして、はいはい、鉛筆どこにあるんですかとかも言い始めるわけ、はい、いや自分で探せるから鉛筆ぐらいと思って、だからもうそんなのでイライラしてホッチキスとかもいっぱいあったからで、なんかそういう時期だったかなと思うんですけどね、なんか変わるというかね、だから発声練習とかももう会長はいつもいつも大体見に来てたじゃないですか、はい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 、で僕が入った時はちょうど腰山しててダディがコルセット巻いてたんですよ、はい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 、でもうあの発声練習とか早口言葉とか見る時も、うん、キャスターの時に椅子に座って、ちょっと椅子に座って竹刀持って、うんうん、でちょっとミスったら市内で殴られてこれ椅子でサーッて移動してゴーンっていうキャスター付きだったから何やんばこの山椒と思ってみんな、うん、わちゃんと笑ってたのかないやどんな特にだった気もするね確かに、うん、一応あの反省会とかダメ出しとか以外のところはまあ楽しく
お笑いでやってはいましたけどね。よくやってたな。確かに変わった時期だったからなんかルール作りやってたかもしれない、みんなで大体。そうですね、なんかいろいろありましたね。まあ、結構もう遅くまでやってましたね。もう12時超えることも、まあ反省会とかでしたね。すごかったね、本当に。確かに、いやちょっとストイックで天井知らずでやってた気がするというか。ですよね、7時から始まって、俺入った時7時だったかな。何回か変わったね。そうですよね、で最初8時だったかもしれない。8時もあった。7時、8時、6時とか6時半もなかったかなと思うんだけど、で日曜日休みでしょ、結構だったと思う。もうその時期はそうなってたと思う。で前田健がリーダーになったぐらいの時に土曜日も休みにしましょうみたいな、ああなるほどね。でライブ2日前にじゃあ事務所でリハして、ライブ前日も休みにしましょうみたいな。ああはいはいはい、ちょっと休みも増えて行ったりしてた時期ではありましたね。で今はもうそもそも、まあコロナで事務所にももう集まれてないじゃないですか。だから若手が鉄筋ビビンバ1係二階堂すだろう、はいはい、今の若い子たちがとか、っていうのはこの集まって稽古っていう感覚があんまり、そんね、そもそもわからないかもしれない。ホッチキスやりたいね、じゃあ、ね、なんか死に怒られそうな気がする。怒られるのかな、今どうなんだろうな。怒られると死に引くのかな。いろいろいたずらしましたもんね。うん、そうそうそう。冷蔵庫も確かにいっぱい使ってた気がする。時計も携帯も放り込んだ、カバンも放り込んだ気がするな、冷凍なんかですよ。あとわちゃこ、今吉本言ってるわちゃこの携帯とかも、はい、あれ茶谷であの路上ライブしに行った時ですけど、携帯でいろいろやってて、茶谷 のアメリカンビレッジの川あるじゃないですか、はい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 、あっちの川挟んでわちゃこの携帯でキャッチボールっていう。わちゃこマジでやってました。死に怖い。あとわちゃこで言うと、もうちょっといじめみたいな感じですけど、地面がちょっと汚れてる時に、わちゃこ拭けっつって、はいはいはい、わちゃこがゴロゴロ転がって、ダスキンダスキン、ダスキン、はいはい、ごめんごめん、これ一応俺があげたやつ、はい、わちゃこに3つぐらいあげたわけですよ、はい、全部それだったわけ。もうせっかくだったらもうそれやろうぜっつって。あれはね、今だとちょっといじめに捉えられないとも限らない。確かにそうだね。まあ、ありましたね。そういえば全然テーマ、あの、はい、緊急報告あったり、はい、あ、何でしょう。俺も携帯がちょガラケーなんだけど、はい、これね、あ、もうバカバカの、はい、もうちょ今月いっぱいで終わるからサービス終了、はいはい、帰ることにして、はい、今勉強してるわけ、あの iPhone かスマホかっていう。これちょっと待ってください。今リンゴのマーク貼られてますけど、これ一応アップルのやつじゃないですよね。一応アップルじゃないけど、はい、そういう風にしてますね。ちょっとずつ慣れていこう。カスタマイズしてしまう、はい、ちょっとずつ慣れていこ う。そうそう、それもあるけど。だから近況報告としては、もうとうとう俺はもうちょっと SNS というか、はい、そういう一般的な生き方していこうかな、ちゃんとっていう。そうですね、今映ってますね。うち LINE でメンバーのグループ LINE があって、はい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 、いろいろ企画案を一人じゃあ一個ずつ提出してくださいの時に、そうそう、他のメンバーがケージアジさんのですって言って、あ、そうそうそう、一旦誰かに俺がメールで送って、それをみんなのこの全体のやつっていうか LINE でやってるんで、で今回もう今月来週再来週あたりではもう LINE もついに自分でもしかしたらやり始めてるんで、近況報告としてはもう俺の中でもだいぶあの成長というか、そうですよね、一歩踏み込んだなっていう形になるんで、あの何でしたっけ、全部ギリギリまでやってますよね。CDMA1 じゃなくて何でした、前の携帯の、そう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 、あの時ね、アナログっていうアナログから、うん、もうアナログサービス終了するんでデジタルになるんでって言われて、はいはいはい、またここの時もガラケーというか、あの交代してくださいって言われて、うん、はい、その時俺も全然買えないから、はい、もうお家に携帯屋さんが来てたわけ、はいはいはい、調べして、どこどこのあれですけど、はい、もう変えてもらっていいですかって言われて、アタッシュケースみたいなパカって開けたら、はい、最新の一番新しいやつも並べられてて、はい、好きなの選んでくださいって言われて、もうこの人いいこと聞かんからみたいな、そうそう、行政代執行みたいな感じで、ね、あ、じゃあこの携帯出たらちょっとじゃあ15分待っててくださいって言って、はい、車の中に戻って
って、はい、で帰ってきたらもうこれで全部もう入ってますんで、すぐ使えますんでっつってデータも、でそれでやってもらった時も一応ありましたね。強制的に今ちょっと調べたら CDMA1 って僕も久しぶりに行ったなと思ったんですけど、あ、はいはいはい、のサービスが2022年3月末をもってご利用いただけなくなります。そうそう、これも CDMA1 な気がする。こんな言い方 CDMA1 とか僕よく覚えてたなと思うぐらい今確かに久しぶりに出しましたよどういう意味かもちょっとよくわからないけど、ね、私それがもう終わるんで、だからもう僕はもう変えますね。ついにこちらの世界に。ところ iPhone をしようかなとは思ってるんです。一応慣れないんだったら iPhone の方が多いので、うん、人が習ったりはしやすいので、はいはい、いいかなとは。みんな聞いても誰一人スマホ、はい、持ってる人いなくて。あ、アンドロイドの方ですか。うん、一応持ってたけど、はい、iPhone に変えたらやめられないっていう、うん、カッパエビ線みたいな言い方するから。そうなんですよね。逆に言うと、もう僕パソコンも Mac じゃなかったのがもう iPhone 使ってるから Mac にしようって、結局もう Apple の、なるほど、策略にハマるというか。なるほどね。今も Apple Watch も欲しいなと思ってるし、全部同期してしまえばいろいろ便利になってくるので。なるほど、そういうこと。まあ、でも後々そうなるんだったらやっぱそう、うん、まあまあ分かりやすい、買った方がいいかなと思ってではありますけどね。あ、僕もやりますよ、うん、もうあの東京とか、はいはい、あのオーディションとか行ってた時に、はい、うん、俺はもう常にあの紙で、紙媒体で地図広げて、はい、でホテルとか見てたわけさ。でこれでいつも3時間2時間迷ってしまう時もあったけど、はい、とうとうもう使えるんでしょ。つかむつかむ、もうマップも入ってますから。マップももうこういうのを使いたいなとか思ってて、はい、ついにもう俺もとうとう媒体、紙からは離れる可能性があるというか道に迷いにくくなるかもしれないですね。そうそう、もう最終的に何だったかな、はい、あれ交番行って、はい、すみません、ここのホテル探してるんですけど、うん、あ、それすぐここですよって言われて、3時間ぐらいこの辺うろうろしてたのに、最悪だったんですよ。しかも事務所でプリントアウトしたんだけど、はいはい、大丈夫だろうと最初思ってて、画面がもう白くてこう飛んでる画面だったっけ、はいはい、でそのままプリントアウトしか本当に見えなくて、うわ、最悪だったんで。なかなかね、もう紙情報だと難しいですよね、うん、そうそうそう、まあもう、じゃあ卒業ですね。またじゃあ今度の福岡もじゃあ大丈夫ですね。ああ、そうなの、もう一人になってももうそう ね, ね。でもほとんど外には出ない気はするんだけど、ね、一応は、まあ、メンバーほとんど一緒かもしれないですね。ああ、そうそうですね。はい、ベンビーさん、ケージャージさん、こんにちは。はい、どうも、アンツマです。どうも、あ、そう、テーマ近況報告、はい、最近はマッチングアプリを利用していますが、そう言ってましたね、いろいろありうまくいってませんが、土曜日からなんとかやり取りし始めている自分、うん、まあ、2日前とかからなのかな、はい、というか自分は離島ってこともあり沖縄在住の方との出会いを目指していますが、はい、なぜか内地の方とマッチングする機会が多いんですよね。ベンビーさん、ケージャージさん、プロフィールを書くときにこういう書き方したらみたいなアドバイスありませんか。あ、まあ、南大東なんですよ、厚馬さん、すごいな。で前回収録の時かな、このマッチングアプリで知り合った県外の方とお付き合い始めましたと、はいはいはい、おーすごい。そしたらもう5日目ぐらいで、はい、あの仮想通貨入れませんかって言われて出た、このパターンね。で面倒くさいから無視してやったら最終的になんか詐欺師とか、なんかって言われても別れたっていう。なるほど、話なんですよ。あ、そうなんですね。でまた内地の方とマッチング、これ僕正直使ったことがないんであんまり分からないんですけど、はいはいはい、プロフィールを入れておけば、うん、向こうが条件出してそれにマッチしたら、うん、なんか紹介されるみたいなことでいいんですかね、はいはいはい、考え方としては。多分そうだよね。だとすると何が入れるんだろう、まあ、アプリによりけりなのかな。ないんですか、大東島では普通の出会いはないんですかね、アナログ。島では、若い頃はなんか内地から来た島に来て、うんうん、移住なのかな、一時的に来てた方なのかと、ちょっといい感じになりそうだったこともあったらしいんですけど。お、はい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 、島同士はもう40いくつなんですよ、厚馬さん。ああ、なるほどね。になると、まあ、みんな顔見知りばっかりだな、もうっていうこともあってじゃないですか。うん、どうするんですかね、マッチして会う時は来てもらうのか自分が行くのかとか。そうなんですよ、どっちでも大丈夫なんですかね、厚馬さんは。だからそこら辺はもう条件に例えば書いてた方が、あの県外の方はごめんなさい、もう沖縄だし、しかも沖縄の離島なんでっていうことを書いとかないと、それは確率的にね、沖縄と沖縄県外全部ってなると46都道府県
になると、はいはいはい、圧倒的に数は向こうの方がいいから確かに、ね、マッチングはそりゃそれなりの方とマッチングされる機会が多くなりますよね、はいはい、で沖縄だけにも限ってしまうのか、うん、年収とかもどうなんでしょう、いいんじゃないですか南大東だと、あこんなのも一応もう書いて、いや年収大事じゃないですか、すごい、もう全部書くんだじゃあ、はい、もうやっぱりお金ですよ、まあそう確かに大事だからね経済力は、しょうがない、うん、もう何と言ってもお金、お金だとってもいやもうマジで大事ですよね、しかもマッチングアプリとかってなってくると、うん、最初にもう選べてしまうわけですからね、はいはいはい、そこは、はい、写真もじゃあ当然載せると思うんだけど、これもアプリによるかもしれないですよ、そうそう、だからこれはどうなの、はいはいはい、もう加工しまくりのやつやってんのか、ちゃんと生身で勝負してんのかっていうのもありますけど、ね、女性は結構加工してるかもしれないですね、ああなるほど、うん、でも男性はそこまでやらないんじゃないですか多分、ああそっか、おそらくどう書いたらいいんですかね、でもだから例えば写真もよりよく見えるように、例えばなんかこれに出てきて俺に撮った写真じゃなくって、はいはいはい、なんか綺麗に後ろ背景何もないので照明もあの綺麗に、まあ焚いてというか明るいところで、はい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 、撮ったりとか、うん、そこら辺はしっかり気遣える人だなとか、うん、じゃないですか、いや離島じゃ大変だね、出会いはこうやらないといけないというか、うん、そうそう、1回、うん、もう一回踏み込んでこの仮想通貨、はい、やりませんか、どんなもんですかって一回こう踏み込んで行ってもいいかな、もしかしたら一度は、ね、なんかちょっと踏み出す意味で、うん、なんか多い、やっぱりそういう作業多い気がするんだよね、その新しいもんには、ね、うん、しょうがないけど、あとセールスポイントはなんか沖縄の人って多分、自分ワンカラワンカラするのがちょっと照れくさかったりいいよって思うかもしれないですけど、はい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 、多分こういうのはもうアピールポイントいっぱい書いた方がいいですよね、あなるほど、友達からは明るい性格とよく言われますとか、あ、はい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 、気が利くねって言われます、うん、土地持ってますとか確かにこういうのはアピールしてなんぼだと思うんで、そうだね、やっぱアピールね、うん、俺アピールがデイジ苦手だから、はい、全然いいと思います、なやっぱりやらないとね、うん、そもそもそういうアプリだからね、はい、分からないからそれやらないと、そうそう、いや、やった方がいいですね、はい、あ、やってみてください、また、うん、あの経過ねお待ちしております、確かに、はい、続いてこちら行きましょう、ベンビーさんに本日2度目の登場、オリジンの大御所、はい、ケージャーさん、あ、はい、ありがとうございます、こんばんよー、イッサだよー、はい、ありがとうございます、まずはベンビーさん、本日収録日3月7日世間的にはあと8日で確定申告の締め切り日が来ます、あ、もうそうです、モーキア街道を順調に走っているベンビーさんですが、うん、2年ほど前からはそのモーキア街道をスピード違反で捕まるんじゃないかって心配になる速度で突っ走っています相当儲けてる本当にびっくりするよもう晒そうかな俺やばいんですか本当に借金とかも全部オープンしちゃおうかなあのえげつない借金いや本当ですよ、申告用紙の書き方は大丈夫ですか、うん、もしかして儲けたお金に物を言わせて税理士さんを雇ったりしてるんですかねあ、とりあえず申告はお早めにですよ、うん、して一茶は最近忙しくしてて番組にあまりメールができてなかったので少し過去ネタになってしまうのですが、はい、2月13日にテレビ放送された小刻みプラス、うん、ベンビーさん出演の好きな女性企画の中でベンビーさんが1位に選んだマリアちゃんとのクリスマスデート、ウィンウィンであったんですよ、ウィンウィンって言ったマリアちゃんと企画で、はいはい、あの放送一茶を録画して持っているので、うん、改めて見直すと本当に楽しいお仕事ですよね、一茶さん DVD ちょうだい、たまに見て元気出したいヘリで那覇市内を回るナイトクルーズ、あれ当時の値段でもすげえそうなんですよヘリで、えー、はい、当時の値段でも2人で3万円ほどのお値段、あ、意外と安い感じだ、そうですね、30分ぐらいかな、もっと何十万いくんかな、すごかったです、首里城も今ねあんなになってしまいましたけど、首里城の上とか、あ、浦島ぐらいまで行ったか、すごいサービスとか、それだけでもすごいのに、その後ベンビーさんはマリアちゃんを落として、うん、ヤギバルのキラキラスポットに行くのを夢見つつ、うん、鼻の下と下の下を伸ばしながら浦島と西原にある夜景の綺麗なバーを2軒はしごすることに、うん、どちらのバーもすごいけど2軒目に行ったフード&バーセントヒル、ここのムードは最高でしたね、してバーで昭和の男が使うお約束の言葉、うん、マスター僕はいつものやつでってベンビーさんがオーダーしてできたどでかいカクテル
あれってお店の方がサプライズ、かっこ笑い取り用に準備してるんですかね。いや覚えてないな、もう通っても笑ったし、普段からお店が準備してるのであれば一さんも使ってみたいな、うん、当時映画館ではトム・クルーズ主演ミッションインポッシブル、うん、ゴーストプロトコルが上映されていましたが、ベンビーさんが仕掛けたマリアちゃんを落としてキラキラスポットに行くというミッション、うん、あれは見事にインポッシブル、かっこ不可能に終わりましたね。残念。話変わって本日のゲストケイジャーさんは、はい、ベビーさんのミッションインポッシブルのような女の子を落とす巧みなミッションを行ったことはありますか？あったらいろいろ教えて。ちなみにミッションインポッシブルゴーストプロトコルは2011年上映なので、うん、ベンビーさんのマリアちゃんとのポッシブルデートは今からおよそ11年前のことですよ。あんな前になるか。相当です ね、 もうちょっと時間が少なくなっちゃったんですけど、うん、なんか作戦とか考えます、デートとか。もうないですね、もう駆け引きができなくて、もうすぐストレートですね。ね、どっちかっつったら、ね、もう直球勝負で。そうそう、僕はもうそれですね。いいんじゃないかなと思いますね。うん、そうそう、ぜひ楽しかったですよ。すごいね、そういうのがあるっていうか。ヘリいいっすよ、ヘリ。まあ、ちょっとお値段あるんですけど、ヘリで、あのちょっとドキドキしてる、あれ釣り橋こう構えると思います。ああ、はい、揺れとかはどう、飛行機みたいな揺れ、ジャンボ。いや、なんかちょっと怖かったんですよ、最初もフォーリング浮き上げた時、うん、はいはいはい、若干恐怖心みたいな、ドキドキもあったりして、で上からああどこどこ通るんですよ。うん、で浦添の実は小学館の向かいに夜景の綺麗なバーがあって、そっからヘリで見たのと同じようなところが見えるんですよ。そこで あれヘリからも見えたねとか言いながら、いや最高っすね。確かに盛り上がるわそれは。本当に最高でしたね。さあそんな感じでございますよ。はい、ね、もう慶太さんもはるばるお越しいただいたのに、また雨飛んできたんけど、ね、雨が結局降ったというね。本当に申し訳ないです。いやいやいや、次回は晴れさせますのでぜひまた遊びに来てください。いや、お願いします、はい。ということで株式会社クグニプレゼンツオリジンアワーエコ、ここらでお別れでございます。お相手はベンビーと慶太ジでした。また来週。また来週。